はい、皆さんこんにちは、さくやです。さあ今回もデイズゴーン遊んでいきましょう。ちょっとね、イベントのムービー入っちゃったので、ちょっと拾った武器がまたここにあるんだけどね、ちょっとこれはとにかくちょっと迷うよね。まあ一回今の武器でいいでしょう。で、これから、ロストレイクに向かいます。なんですが、途中ね、検問所とかありますので、そちらね、うまいことやっていかないといけませんね。よし、ではロストレイクのみんなを助けに行きましょう。で、バイクに乗って、ロストレイクに戻るんだ。北に行って、ブーザーとリッキー、マイクを助けねえと。サラのことは助けられないが、あいつらなら。あいつら、でも俺は絶対に諦めないからな。必ずお前のところに戻って何とかする。北に行くには、サンティアムハイウェイがいいか。もう通れるし、一番早い。で、カラスの巣とか全然やってなかったね、この辺。まあとりあえず今はいいでしょう。検問所があるから、そこはね、遠くからライフルとかで行きます。北だからこっちだな。急に雪が。ただどこだ、検問所って。こんなのなかったろ。さあ、他に道はないな。で、ワイヤーが張ってますね。あ、ちょ、人いる人いる。なので、ここちょっとサプレッサーつけなので大丈夫でしょう。さあ、こうやって、あと人はいるかな。いるね。ってことで、こういうのもぶっ殺していきます。ライフル持っててよかった。ただ、当たりませんよ。はいはい。どっから火吹いてんの。遠すぎでしょ。当たるわけないでしょ。はい、オッケーです。あ、まだいるな。ロープ張ってあるでしょ、ロープ。これは危険だ。さよなら。さあ、他にはもう大丈夫かな。あ、まだいるな。死ぬ気かお前。あ、ミスった、ごめんなさい。足に当たってもう一撃。それがライフルだ。とりあえず人の姿はもうなさそうですね。あー、あるかな。まだいるか。どこにいるかな。とりあえずこの辺のキャンプは、検問所。待て、雪降ってないのになんか雪まみれになってる。裏切り者じゃねえよ。裏切り者はスキッドだ。どっから来た。あ、そこにいるのか。さあ、リロード。いけるぞ。まあ、こいつも多分晴れてるけど、雪まみれなのかな。あ、ちょ。どっからだよ、どっから。あそこか。見えたからな。頭出したらお前が最後、命は最後だ。さあ、爆発物とかもあるね。まだ少し声がしてるような。行った、ほら。
いた、ここにいました。見づらいね。ただちょっと弾が欲しい、弾。さあでもバイク乗ったらもう地図が見えるんで、赤いのがないので多分もういいでしょう。で、ここに爆発物があったんでね、これを撃てばこの上にいたやつはもうそこで終わっていたというね。もうテントの中怪しくない？あ、まだちょっと赤くなってるから多分いるかな。まあ、弾があったらちょっとスナイパーの弾が欲しいです。スクラップ、スクラップは大歓迎だ。2をやった直後にやるとね、丸ボタンで取れそうになっちゃうね。しゃがんじゃう。さあスクラップがマックスなので修理してからのスクラップ、うん、いた。いやもうこれで終わりか。オッケー、おい、よし、こんなもんだろう。倒せばセリフがあるんでね、分かりやすいのかな。よっしゃ行くぜ。おっとアイテム使えそうだ。丸ノコで検問があと2箇所あるはずなので、そこもまあ同様にやっていきましょう。結構アイテム落ちてるからこれゲットしていきたい、ね、この灯油結構つきやすいんだよね。ナパームとか火炎瓶作るのにね必要なので、あの車を押したら動きそうだね。そしてこれはスクラップ、いやどうせならサラもね本当のこと言ってしまえばいいんじゃないかなって思ったりもするんですけどね。まああの大差ではちょっとどうにもならないですね。さあ灯油があるのはありがたい。何で倒れたかな。そんじゃ行きましょう。ちなみにこの検問の場所で今ここなんだよね。どんだけ検問作ってんねんと。待ってろブーザー、今行く。トンネル、あ、ちょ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 、危ないっす。あんな危ない。え、なんかもうすでにバーンってなったけど、どういうこと？あー、ちょっとすかした。どこだ？さあどこかから銃声がすると。ちょっとこの辺はね爆発物とかうまいこと利用できたらいいなと。なんかいっぱい来た。さあこの貫通力があるとね、重なってるやつでもう一撃っすよ。弾がないな。ちょっとバイクから補充したいんだけど多分できない。多分武器捨てろとか出るんだよねきっと。大丈夫？ OK。さあ他にはまだいるでしょう。そこか。
さあ他には他には今んとこ見当たらないな。でもまだいると思います。多分ね。ちょっとアイテムとか拾いつつ、弾あったじゃんここに。さあスナイパーライフル、弾取れたのかな。仕方ない、どうかあんと行くか。行きますか。はい、オッケーです。じゃあ弾あったな。バイクから取らなくてよかったじゃん。まあ、とりあえずね、敵はそんな強くないのでよかったですね。あーっとっとっと、ちょ、こんな白い壁あったら見えないだろう。よーし、行くぞ。トンネルが通れるようになってる。スキッドたちじゃない。一晩でこんなことになるの。素朴な疑問ですけどね。ちょっと待ってよ。さあここも車、くそ、ネロの検問所を奪ったのか。戦うしかなさそうだな。近づくの早すぎたな。待て待て、そういうやついる。ほら、爆発しろ。 OK。 いや本当に爆発すると思わなかった。よし、さあまだいるかな。こいつどかさないとダメですね。これ後ろから押せないな。ここ乗り越えて、ここね巣があったんだよ確かね。もう動画の外で壊しましたけど、さあこんだけ押せば通れるでしょう。どんだけ動くねんこいつ。ちょっと待って、この多分パトカーに弾が入ってると思うんで、ちょっとそれもストックしていきましょう。まあおそらくこれで検問は最後だと思うので、あとはロストレイクのキャンプまで行けばいいでしょう。さあ早くみんなに教えないと。行くぜ。さあやっと北の方に、ね、地域に来ました。聞こえるか。返事をしろブーザン。ディークそいつをこっちへ持ってこい。アーニー怪我人を運べ。ブーザン、ディーク生きてて何をか、お前の助けがいる。中に運べ。急げってんだ、気をつけろ。あと少しでそっちに行く。ブーザースキッズに気をつけろ、お前のことを狙ってる。おい、もう抜けやがった、早く行け。スキッズに会ったら殺してる。ブーザー滑りまくってんな。さあもう少しかな。答えてくれ、俺だリッキー。めちゃめちゃスキッツが、あんたは死んだって言ってた。スキッツを
リッキー、一体何が起きてるんだ。スキッツォのやつが民兵を引き連れてきたんだ。急いで探して。ロッジだよ、ロッジにいるはず。急いで行って。あいつ、マイクに。おい、お前ら。あいつら、逃げるぞ。やつらを追うぞ。スキッツォはどこだ。誰か見てねえか。やったぞ。俺たちの勝ちだ。早く追うよ、逃がさないで。一人残らず殺すんだ。スキッツォはどこに行った。みんな探してるが、どこにもいない。早く行くぞ。大丈夫だ、奴は絶対見つけてやる。ああ、リコ、よかった、来て。リッキー、どうした。アイアンマイクが撃たれた。いや、何サボってるんだ。釣りでも行かないかと思ってな。食い物がいる。なあ、見つけたか、お前の嫁さん。見つけた、外にいる。連れてきたのか。ああ、あんたがいなかったら見つけることはできなかった。そらよかった。よかった。会ってみたい。お前が。あそこまでする女だからな。俺のエリザベスも。大丈夫だよ。あ、マイク。マイク。これを飲んで。いや、いらない。まだ。ほら、無理しないで。ディコン、俺は間違ってた。いや、そんなことない。まだ大丈夫だ、マイク。怪我さえ治ればなんとか。俺は間違ってたんだ。間違ってた。お前はどんな手を使ってこのキャンプを守る。リッキー。うん、ここにいるよ、マイク。マイク。マイク。こんなことは言いたくないが、アイアンマイクは死んだ。そのマイクは民兵が引き上げるときにスキッズを止めようとして、いつもの調子で奴を説得しようとした。それで、ああ、うるさい、いいから黙れ。これは追悼なんかじゃない。マイクはそんなの望まねえ。俺らにそんな時間はないんだ。なぜなら今日戦った連中はあれで終わりなんかじゃない。まだいる。奴らは軍隊だ。キャンプには大勢いやがる。次に襲ってきたら今度こそ皆殺しにされる。だがそうはさせない。こっちから先に撃って出る。ほら、喋るな。静かにしなって。アイアンマイクはディーコンを信用したんだ。だからみんなは話を聞きな。いや、悪い、無理だ。俺はアイアンマイクじゃない、ただのドリフターだぞ。そうなら出てく。違う、出てかない。見ろ、いいか。ブーザに俺の部屋に来いって伝えろ。こいつを見てみろ。あるシェルターで見つけた。これって、ああ、トラックが必要だ。でかいダンプカーみたいなやつ。
そこに書いてある肥料で満タンにする。硝酸アンモニウム。ああ、そいつをクレオソーと400リットルと混ぜるんだ。肥料満タンのトラック爆弾ってことか。嘘でしょ。民兵は島を丸ごと要塞にしてる。洞窟の中には民間人、労働者、それに入隊を拒否された奴らがいる作業キャンプだってある。武器庫と守備隊はメインゲートのすぐそば。ここを叩けば大佐の民兵は終わったも同然だ。サラはどうする？サラは大佐がアークと呼ぶ洞窟にいる。でも奴らが仲間を殺さない保証はあるの？サラだって他の人も。それは保証できない。だが爆発で大混乱を起こすことができれば、その隙に俺が潜入してサラを連れ出す。でもうサラだけの話じゃないんだ。大佐は俺たち全員に宣戦布告した。しかも軍隊まで持ってるんだぞ。アイアンマイクたちはこの戦争の最初の犠牲者に過ぎないんだ。俺たちが早く撃って出ないとすぐにやられちまう。いい作戦だとは言ってない。そうだね、最悪だよ。ブーザーどうする？乗るに決まってんだろ。そっか。でも私らだけじゃ無理。そうだな、他に来るやつがいたら一緒に南ゲートを叩け。爆発が起きたら敵は全員メインゲートに集まるからな。オッケー、準備しないとね。むちゃくちゃなやつ。はい、神の使徒かと思いきや完了ですね。こちらが先に打って出ると言いましたけどもね、南に戻れませんって出たので、そう簡単に戻れるとは思わないですね。はい、まあ、シェルターで見つけたってありましたけど、そんなのいつ取ったかなと思いましたけどね。さあ、ビタド島キャンプのカスタムスキンでアンロック、ナパーム火炎瓶もうとっくに作ってたよねこれね。真摯な証拠。いや、ほんとね、いい単位でしたよね。さて、見せてえもんがある。いや、これちょっと大群を倒しに行きます。なのできっちりね、こういうクラフトできるものは用意していかないといけないですね。これナパームはとにかく必要ですね。だけどもう作れないっていうね。ポリスチレンもなければ酒瓶もないと。まあそのうち拾えると思いますけどね。火炎瓶はもうちょっといけるかな。でも1個しか作れないね。ちょっと灯油がやっぱ圧倒的に少ないです。まあ、とりあえず、次の場所行きましょう。よう、どうだ？離れて。よう、ディグ。よう。なあ、これは何だ？あ、聞いてみな。このトラック。戦車みてえにでけえだろう。ああ、だったらマジで戦車にしちまえってな。おい、すげえな。ああ、これもう使えるのか。じゃ、やってみる。行くよ。ああ、やったね。これはいける。あとは爆弾だ。肥料が手に入る場所なら知ってる。準備できたら連絡するな。分かった。少し前、仲間と一緒に巣を焼いたんだ。ほら、フリーカーの。さあ、アイアンビュートランチへ行く。そしたらさ、2キロ先ですね。と、ここちょっと遠いけどね。まあ、大群スレイヤーですね。追加ストーリー、まあ、大群スレイヤー他にもありますけどね。ここにも大群いたっけ。ただ他にもありますね、ここにも。ただね、製材所が一番多いだけで、他はね、多分100、120とかそのくらいかな。数的には多分そんくらいじゃないかなと思います。っていうかね、大群のとこ全部赤くなってるんだね。製材所のところは
これだよね。あ、これじゃないね。ここか。製材所。大群スレイヤーちょっと出てませんけども、ここもね、後々、ね、倒すことになります。大変だけどね。いやー、これちょっと、どっかでアイテム拾いながら行かないと厳しいかなと。スクリーマーだ。ねえ、作戦は。アイアンビュートランチに行けば、肥料が見つかるんじゃないかと思ってる。アイアンビュートだと。ああ、あそこにはもう、ジェッシーやリッパードンはいねえし、昔はゴルフ場だったんだろう。なら、いろいろあるだろう。芝刈り機とか、それに。肥料も、確かにな。俺は先に行って場所を確認してくる。終わったら連絡するからトラックで来てくれ。よし、わかった。それじゃあな。まあこの辺にも大群がいるということで、まあ今はあえてやりませんけども、まあそこにもいるからね。アイアンビュートランチ。リコいる？ああ、どうしたリッキー。ありがとう、私たちのために戻ってきてくれて。いや、戻るのが遅すぎた。そんなことない、まだスキッツを止められるでしょ。ああ、必ず止める。なんだ、その残念。ちょっと、おっと、今かよ。危ねえ。やられた、倒れてる。あっ、危ねえ。それで、なんだっけ。なんで壊れたんだよ、今ので。残念だったね。どれだ、サラのこと。大事な人を2回も失うなんて本当に辛いと思う。まだ失っちゃいない。助けるために爆弾作ってんだ。まあとにかくロストレイクはあんたに感謝してるよ。なあリッキー、ああ分かってると思うが、こうなったのはマイクのせいなんかじゃない。マイクは争い事を避けたかっただけだ。ああ少しいじってみるか。まあ、マイクもね、やっぱり間違ってたって言ってましたけど、まあ、あのスキッツをね、外に出さないで処刑しておけばね、よかったですよね。よく俺に連絡できたな。おお、やっぱいたか。いいか、俺は止めようとした。ほんとさ、信じてくれよ。俺だってマイクを殺したくなんてなかった。タイ、大佐がすぐに来いと言ってます。分かった、すぐ行くと伝えろ。大尉か、随分と順調な昇進だな。別に俺は階級なんてどうだっていい。デイ君、話を聞け。なれなれしく呼ぶんじゃねえよ。分かった、とにかく聞け。クーリーお前を逃がした時、大佐がブチ切れた。あの女、ウィテカー少尉もグルだと思ったらしくて殺そうとしたんだ。おい。ああ聞いてる。だが俺は言った、あの女がせっせと作ってる毒薬はフリーカー以外のものを使わないかもしれない。例えば敵のキャンプを水源に投げ込んだよ。そうすることでもっと手っ取り早く問題を解決できるかもって。そんで大佐その案を気に入って俺にアークを任せた。つまりあの女は俺の部下になった。わかるか。一体何が言いたい、スキッツ。警告したかっただけさ。俺には止められない。大佐は全軍引き連れてお前らをぶっ潰しに行くつもりだ。はい、あ、そうか。俺たちは逃げねえ。あいつが狂ってんなら迎え撃つだけだ。ディーコ、タイ、大佐が待ってます。すぐに行くって言ってんだろ。ディーゴ、俺は行く。だが、ウィテカー少尉にはよろしく伝えといてやる。んじゃ、また後で。スキッツの野郎。スキッツ、ほんとカスですね。さあ、この音は、フリーカですね。さあ見せてえもんがある。さあ大群はどこへいると。そんじゃまあ行きますか。
ああくそ、ありゃフリーカーの大群じゃねえか。リッキーが来る前に何とかしねえとえらいことになるぞ。ブーザー、リッキーに伝えてくれ。ちょっと時間がかかるかもしれないって。途中にフリーカーの餌場があるんでな。そうか、リッキーと助けに行ってもいいが、どうする？あ、いや、俺一人で大丈夫だ。心配するな。俺は一人の方がやりやすい。そうか、分かった。それにリッキーから聞いたが、お前警備主任になったんだろ。キャンプの奴らに偉そうに命令したりして忙しいんじゃねえのか？俺も出世したもんだろ。だが、まあマイクも死んじまったし、すぐクビになるかもな。そしたらクソ虫に戻るぞ。そいつはどうかな。まあ俺はそれでもいいがな。準備できたら言え。リッキーが早く始めたがってる。じゃあな。さあ、そんなわけでちょっとうまいことやっていかなきゃいけないんだけど、アトラクターがあんまり作れないな。アトラクター爆弾欲しいけどね。ここら辺に投げて、精いっぱい来ました。少しだけ失敗したな。めっちゃ失敗したな。危ない。ああ。そう、スクリーマーか。さあ、じゃあもう一回リベンジ。ああくそ、ありゃフリーカーの大群じゃねえか。リッキーが来る前に何とかしねえとえらいことになるぞ。ブーザー、リッキーに伝えてくれ。ちょっと時間がかかるかもしれないって。途中にフリーカーの餌場があるんでな。そう、事前にこういうとこに仕掛けときましょう。リッキーと助けに行ってもいいが、どうする？いや俺一人で大丈夫だ。心配するな。俺は一人の方がやりやすい。そう、分かった。それにリッキーから聞いたが、お前警備主任になったんだろ。キャンプの奴らに偉そうに命令したりして忙しいんじゃねえのか？俺も出世したもんだろ。だが、まあマイクも死んじまったし、すぐクビになるかもな。そしたらクソ虫に。そいつはどうかね。さて逃げるぞ。全然ダメじゃん。少しだけ。せっかく爆弾を置いたのでそこにおびき寄せたいですね。おい、ほら。さあ、半分まで行きました。ちょっとスタミナカクテルを使って、狭いとこにちょっとおびき寄せて、よっ、さあこういうとこね。だいぶ減ってきました。けどまだまだだね。回復しとこう。
だいぶいい具合に減ってきたんじゃない。あと爆発物、ここにもドラム缶があるのって利用したいけど、耳を貸せ。さあここにも爆弾があるのでおびき寄せて、待て待て、あった危ない、どうしようかな。アトラクターで、アトラクター置いて、でここにナパーム持ってスイッ、さあだいぶ片付いた。でそこに、まあ、爆発トラックがあるのでこれを使おう。さあもう少しですね、多分このくらいの数だったら、あほら、さあもうあとほんの虫の息じゃねこいつ。よし今ので最後だな。腐ってね、ブーザーいるか。片付いたぞ、レッキーにトラックを運ばせろ。わかった。おいディク、後で見せてえもんがある。ああそれ楽しみにしてるぜ。じゃあな。いいな、結構耳を取り損ねてますね。まあいいや、とりあえずバイクに乗って戻って、だってバイクこんな遠くに置いたっけ俺。さあここなんでしょう。 あここか。いや頼みが。おいそれなんだ。リッキーが作ったんだ。バイクは乗れねえが、これでトラックなら乗り回せる。いいな。じゃああっちに止めてくれ。わかった。それで十分だろう。よし次は何だ。クレオソートだ。準備できたら連絡する。クレオソート400リットルなんてどこにあんだ。知らない方がいい。はい、見せてえもんがある。さあ見せてえもんが見せちゃいましたね。まあ、何が何でもサラを助けなきゃいけないんだけどね。まあ今回は時間の切りがいいので、ここら辺にしてまた次回遊んでいきたいと思います。よかったらぜひコメント評価、チャンネル登録よろしくお願いします。どうしたリッキー。このトークは聞いておきましょう。民兵が。何？奇襲か。うん。でもまた仕掛けてくるかもしれないってブーザーが。民兵どもめ。わかった。俺に任せろ。本当助かるよ。ブーザーに伝えとく。またね。新しいミッションですね。一応見ておきましょう。さあ民兵どもめ、ロストレイクのための、民兵のキャンプを制圧する。まあこれどこなんでしょうね。まあ、地図見ればわかるかな。最悪の敵、キャンプを見つける。ここね、まあ、境目のとこだね。ちょうど地獄に送ってやる。まあ3つありますんで、これやっていく感じになるのかな。まあこの大群スレイヤーもちょいやっていかなきゃいけないですけどね。あの武器が手に入るんで確かね。こっちのスレイヤーは何にもやってないけどね。下の方はね。はい、まあそんな感じで、多分この辺も多分民兵のキャンプ、民兵じゃないや、収益キャンプがどっかにあると思うんで、確か右上の方にもあったはずなんだけど、いや、見つけてないね。
まあ、そのところで今回は終わりにします。それじゃあね、また次回のデイズゴーンでお会いしましょう。今回はこの辺で。いい